皆さんこんにちは。日本信者布教師の横関清徳と申します。短い間ですがお話にお付き合い願いますのでよろしくお願いいたします。さて今回のお話は令和3年度テーマ、おかげさまの心、私の中の仏様、無為の真理。無為の真理とは臨済宗の祖臨済禅師のお説教でとても有名な一節、舍肉壇上に一無為の真理あり、この生身の体に何の位もない真実の人がいるというところから出てきた言葉です。禅師は地位や名誉、自他との分別にとらわれない真実のあなたはどなたですかと問われるのです。我々は自分一人で存在することはできません。この命でさえ受け継ぎ支えられていることを思い出せなくなっている。私と探してみてもどれもが表面で誰かに普段に付けられたような役目や肩書きにとらわれているのが今の現代人というものじゃないでしょうか。皆さんはどんなお仕事にお付きになっていらっしゃいますか。私の地元には食肉センターがございまして、何度か私も供養に呼んでいただいたんですけども、その時に知った話なんです。九州に坂本さんという方がセンターにお勤めの方がおられたんです。その方のお話がですね、とても良い話だということで本や絵本にもなったそうです。坂本さんはご自分の仕事があまりお好きになれなかったそうです。いつか辞めようと思っていたそうです。ある日休憩中に駐車場を見ていると1台のトラックが入ってきたそうです。下の分かなとなんとなく見ていると助手席から女の子が降りて荷台によじ登っていくではないですか。気になって坂本さん覗いてみたんだそうです。声が聞こえてくるんだそうです。兄ちゃんごめんね、兄ちゃんごめんね、兄ちゃんが肉にならんと正月が来んて、じいちゃんの言わすけ、みーちゃんが売らんと、みーちゃんがお肉にならんと、みんなが暮らせんけ、ごめんね、みーちゃんごめんね。坂本さん、本当に見なきゃよかったと思ったそうです。運転席から降りてきたおじいさんに、みーちゃんはこの子と一緒に育ちました。うちにずっと置いとくつもりでした。しかし、兄ちゃんを売らないといけなくなりました。明日はよろしくお願いしますと言われたそうです。坂本さん、この仕事はやめよう。もうできん。そこまで思ったそうです。そして、思いついたのは、明日の仕事を休むことでした。坂本さん、家に帰ったんですけど、まだもやもやしたものが取れません。ちょうど、息子さん、小学生の息子さんがおられたんですけど、その子にぼそっと言ってしまったんだそうです。するとしばらく経ってから息子さんが、こうおっしゃったそうです。やっぱりお父さんがしてやった方がいい、心のない人がしたら牛が苦しむと、そう言われたんです。佐野さん、次の日もですね、しぶしぶ会社に出社されたそうです。皆さん、行ったことございますでしょうか。とても清潔な施設なんです。しかし、牛舎に入ればですね、牛たちは異様な緊張感を持っております。佐野さんは女の子がしていたように、怯えたみーちゃんを見つけてですね、
お腹をさすりながら声をかけます。じっとしとけよ、みーちゃん、じっとしとけよ。その時、みーちゃんのその大きな目からですね、大粒の涙がポロポロ、ポロポロとこぼれたんだそうです。サモさん、牛が鳴くのを初めて見たそうです。後日、おじいさんがお礼に食肉センターにやってこられました。次の日にお肉を少しもらって帰ってみんなで食べたそうです。お孫さんが泣いて食べませんでしたが、みーちゃんのおかげでみんなが暮らせると食べれてる、食べてやれ、みーちゃんにありがとうって言って食べてやるな、みーちゃんがかわいそうよ、食べてやりますと言ったら、お孫さん泣きながら、みーちゃんいただきます、おいしか、おいしかと言って食べたそうです。坂本さんはその話を聞いてですね、もう少し、もう少しだけこの仕事を続けようと思ったそうです。我々は誰一人自分の力だけで生きていくことはできません。個別部一つの命でさえ決して私たちのために生まれてきたわけでございません。今この時も支えてくれる命と心そのものが私たちではないでしょうか。いただき生かされたこの真実を体感することで、命と心の働きとなって、私の中の優しい心、仏心、仏様が現れるのではないでしょうか。本日は私の切ない拙いお話にお付き合いいただきましてありがとうございました。皆様の心の中の仏様がきっと進む道を明るく照らしていただけますよう、心よりご祈念申し上げてお話を終わりたいと思います。ダベアマロして諸先輩のお耳を汚しました。